来い犬ども、残らず刈り取ってやる。全力で挑もう。危ういか。さあ、私たちの戦いが始まる。刈り取りオール解放。落法発火。私が必要ですか。行くよ。俺に帰る場所など。策を選ぶといい。ふむふむふむ。祝宴を晴らすまで。勝利のお膳立てといこうか。我が部、我が信念、最後まで折れん。引き際が肝心か。俺に帰る場所など。蜀の命運は絶たれていない。補修を急げ。落法発火。危ういか。祝宴を晴らすまで。
ふむふむふむ。策を選ぶといい。私が必要ですか。引き際が感じか。勝利のお膳立てといこうか。刈り取り決める。さあ私たちの戦いが始まる。刈り取りちょっと休憩。なんだ手を使いやがれ。刈り取り刈り取り落語発火。